今度はギアオイルキャップを外します。ギアオイルのドレンボルトを外していきます。これ8分の5。これね、見にくいな。はまったね。はい、回りました。はい、あらかじめね、ちょっとだけ走行して温めてます。オイルだからマフラー触るとやけどするよ。緩めていきます。熱いオイルが出てくるかもしれないから気をつけてね。回す時ね、ちょっと上に圧はかけながら回して、でなんか緩んだなと思ったら一気に抜く。はい、もう緩んできてるので気をつけてね。はい、これ緩めます。外していきます。オイルのねキャップ。そうすると下から多分とボッと出てくる。ドレンボルトのマグネットのところに結構切り子ついてます。ドレンボルトを掃除したらここ元に戻してトルクレンチで締めていきます。よいしょ。慣れるとね、効いてきた。よいしょ。効いたね。このカチッといったら OK です。はい、ミッションオイル、これを測って計量カップで測って入れていきます。よいしょ。さっきと色が違うけど合ってるでしょう。200で、はい、入れていきます。そーっと入れていきます。ギアオイルのキャップ、ほいっとセット。どうですか？ちょうどいいかな。今度はプライマリーオイルのドレーンボルトを開けます。よいしょよいしょよいしょ。はい、いい感じかな。戻っちゃった。はい、ほら戻っちゃう。自然に緩んだなこれ。はい、もう抜けますよ。来てるね。せーのじゃなかった。せーの。ほっ、汚れてるねこっちはね。すごいよ、汚れている。はい、こちらの星型の工具使って外していきます。プライマリーのね、ここなめんなよ。またなめるねこれね。なめんないでね。よいしょ。なんかあっちがあっちって言わないんだけどこれなんかしなくちゃいけないね。これ、はい、ネジ外したら中はどんなかな。はい、じゃんじゃじゃん、こんなでした。ここ変えていきます。オリンク。はい、このパッキン取ってきます。ぬるっとしてる。はい、
新品のパッキンをはめていきます。よいしょ。こんな感じだね。はい、決まりました。これで漏れがないでしょう。はい、プライマリーのドレーンボルト、見てこれ、すごい切り子、鼻毛みたいでしょだよもうすごい汚れてますね。綺麗に掃除していきます。はい、綺麗になりました。つけていきます。はい、手締めではここまでです。はい、根元ボルト締めていきます。もう手締めってあんまり変わんないぐらい効いてます。はい。はい、こっちのオイル入れていきます。ちょっとね、どのくらいだかわかんないんでね、適当に入れていきますよ。これね、はい、プライマリーなんちゃらかんちゃらいくついくよ。まだ全然見えてきてないね。